成績というのはちょっと当てにならないという部分もありますよね。まあ、打たれていた牧は抑えたんですが、サラダの、ね、甘いボールをファウルしているというのはもっと厳しいところでもいいなと思いますね。インサイドサイドに構えた岸田、はい、ストレート、はい、これ詰まった、詰まらせました。ショートゴロ、おっと一塁はアウトです。今出ました、三浦監督出ました、リクエストを要求しています。深めに守っていた門脇、詰まった当たり前に出てきて一塁へ。ああどうでしょう、本当に際どいタイミングです。ここでゆっくりなんですよね。あ、はい、門脇もどうでしょう、慎重にいったのか、それとも、いやこれはね、リプレイ検証、あ出てきました、判定はアウトです。3球目は、あ変化球、はい、この変化球聞いて、さあ三浦監督が岡本に対して、あ申告敬遠です。いや今日はまた徹底してますね。徹底してますね、はい。ワンアウトランナー二塁一塁、セカンドランナーが坂本、一塁ランナーオコエ、初球から打っていった、レフトに上がった、レフトに上がってレフト線はファウルです。ファウル、初球から、いや惜しかったです ね。何か今初球を読んでいたかのようなスイングでしたですね。緩い球を待ってましたね、はい、レフト線、今ベンチの表情ちょうどその